大晦日放送のテレビ東京系第51回年忘れ日本の歌午後4時から10時放送の平均視聴率が 8.1% 関東地区だったことが2日ビデオリサーチ調べで分かった。関西地区は 5.8% だった。51回目を迎える大型音楽特番、今年は大晦日に聴きたい日本の歌をテーマに放送した。昨年は紅白の裏番組ながら平均視聴率 8.4% と大健闘。民放としては日本テレビ系ガキの使い、大晦日年越し SP 絶対に笑ってはいけない、アメリカンポリス24時第1部 17.3% 第2部 16.3% に次ぐ数字だった。 NHK 紅白歌合戦は演歌歌手の出場が年々減少傾向にあり、その受け皿として注目されていた。同番組初出場の和田アキ子68は古い日記、笑って許して、あの鐘を鳴らすのはあなたをメドレーで歌唱。2年連続の出場となった北島三郎82は放送50回を記念して番組のために制作されたオリジナル曲日本の歌を出場者らと大合唱した。出場者は他に石川さゆり、五木ひろし、加山雄三、川中美幸、旧緑、五代、夏子、小林幸子、坂本冬美、さつきみどり、純烈、天童よしみ、中条きよし、中村雅俊、宇氷川きよし、福田光平、藤あや子、細川隆、堀内孝雄、前川きよし、八代亜紀、山内圭介、山川豊、山本譲二ら総勢74組。司会は徳光和夫、竹下恵子、中山秀幸が務めた。